はい、本日はね、酒田ヶ池総合公園の方にやってきました。もちろんね、親父飯の親父さんも一緒でございます。で、ここはね、今の時期、10月末までは午前の9時から7時までということでね、夕方7時までやっております。まあ、この辺ちょっとお散歩行ってきます。はい、日曜日ということもあってね、駐車場はかなりいっぱいです。一軒が見えてまいりました。はい、ここはね、以前もね、来ております。だからね、今回2回目ということになりますけども、まあ、確かに前回もね、一周して回ってきたのかな。今回もね、これぐるっと、まあ久しぶりなんで、腹ごなしも兼ねてちょっと回っていきたいと思います。なおね、今回の動画は本当に、公園の散歩なので、まあ興味のない人はね、このまま別の動画の方にお移りください。はい、親父さんがね、こっちにいます。足が見えております。ん？ガゼボって何？ガゼボ見に行く？あ、なんだこのガゼボってこれはちょっと見に行くでしょう。とりあえず、とりあえずここでしょ。ここにいるから。そうだね、そこだね。森の屋上はどんな感じなんだろう。サンダルで行けるのかな。でもここからここまで多分そんな距離ないよね、これね。うん、距離もそうなんだけど、あのサンダルで行けるか。ああ、俺らサンダルだからね。そうなんだ。だとしたらメイン通り、でもこの橋乗りたいんだよね。ちょっとだけ見てみようか、ここ。で、行けなさそうだったら、ちょっと考えよう。そうだね、そうしよう。はい、ではね、さっきの地図の通り、あの橋の方に行ってからね、向こうに渡りたいと思います。だけど、この森の遊び場っていうのをね、抜けないと、どうやらね、行けないのかな。だからちょっとこの辺行ってみますけど、今言った通り足元サンダルです。なのでね、ちょっと親父飯の A さんもサンダルなんで。どうしたの？ん？諦めたらしい、ここの階段を見て。よし、私もちょっと別ルートで行きます。あそこにある橋にね、本当は登りたかったんだけど、こっちから行けるかな。これがね、池周遊道路、周辺路っていうのかな。こっちにね、道がずっとあるんですけど、まあ、こっちからあそこの階段登って上に行けば、まあ向こうに行けるんだろうけど、私としてもね、あそこの上にある橋をね、ちょっと通りたいので向こうに行ってきます。いや、ローラー滑り台がすごい楽しそう。はい、周りにね、子供たちがいなければ間違いなく滑ってますね。はい、この橋をちょっと歩きたいんですよ。だからね、左側に乗る場所があって、その近くにね、入れる場所があるとは思うんで、ちょっと行ってみますね。あ、向こう側になんか行けそうだな。前回は反対側から、向こうからね、こっちに向かってきたんだけど、今回は反対側ですね。はい、ここにね、昔々天に大竜と小竜の2匹の竜が住んでおりましたっていう物語が書いてあります。で、ずっと読んでいくとね、2匹の竜を探してみませんかっていう文句がありますので、この地図の中にね、2匹の竜がいるらしいというかね、もうすでにもうこれとこれだなっていうのなんとなくわかるんだけど、まあ、これを探してみませんかっていうんでね、ちょっと行ってみます。で、今いるのはここなんですよ。で、この地図を見てるのはこういう風な向きで見てますので、ここから登ってって、この橋をね、渡って向こう側に行ってみたいと思います。やばい、なんか向こうに楽しそうなところがあった。アスレチック的なものなのかと思ったけど、まあそういうのもあるんだけど、まあ楽しそうなところだな。ちょっと乗っていくにはカメラを持っていくというのはちょっと不安がある場所ですね。うん、サンダルだからやめよう。はい、こんな感じの遊べるところですね。いや、ほんと子供たちがいなきゃね、親父遊んでると思います。これで相当楽しそうです。はい、ではね、目的のこの橋に、向かいます。結構な高さがあったからね、後ろで嫌だ嫌だ言うけど、私は行きたいんですよ。メイン駐車場は向こう。
そして気をつけて渡りましょうね。親御さんは手をつないでいきましょうということですね。龍の道、これやばいでしょ。これ木だよ。だって木、木ですよこれ。木は揺れてる揺れてる揺れてる、超揺れてる超揺れてる、やばいやばい、本当に揺れてる。いやいやいや、子供たち走ってくるの怖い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 。高さはこんな感じ。いやすっごい揺れてるわ。いやーでもね、景色は、見える景色は気持ちいいです。最高です。いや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 、本当に揺れてるわ。はい、ちょうどこのワイヤーのたるみ具合から行って、この辺が真ん中です。この辺が真ん中です。上から見るとこんな感じの景色、真下を見ると、うおっかね。でも向こう楽しそう。はい、もうちょっともう行きましょうか。あまり長生きするとね、あまり心臓によろしくないんでね、もうドキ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 しちゃうから、早く向こうに行きたいんですよね。とりあえず渡りきるまでノンストップでね。いや揺れてるな本当に。でもこれはもう少しね、私自身のダイエットが必要かという、そんな風にも思ってしまいます。ようやく渡りきりました。はい、足元注意、段差ありというのもね。こっちには漢字で龍の道と書いてあります。まあ、ここにもね、やっぱり、遊べるところじゃないけどね、こんな感じのがありますね。はい、木がね、倒れてんですね。一回台風で倒れたんでしょう。で、危ないからこうやってね、木を切ってここに片付けてるような感じですね。だから台風のものすごさっていうのが分かりますね、これでね。はい、なんかね、イベントじゃないけどなんかやってますね。まあ、こういう時に出くわすのもまた散歩の楽しさです。はい、公園に来るとね、こうやって木の種類、そして何々か何々族ってね、書いてあります。大体書いてあるんでね、こういうのを調べていくといろいろと勉強になりますが、あまり興味ないことは覚えません。はい、これもやっぱり台風でね、木が倒れたんでしょうね。いやいやいや、台風の風すごかったからね。はい、この下にもね、まだ道が続いてますね。で、下には広場もあります。あそこまで降りていくのかな。まあ、ちょっと道が続くまで行ってみたいと思いますけど、まあ、行くならね、これ転げ落ちていけば一番早いんでしょうけど、さすがにそれやると痛いからね、ちゃんと階段を伝って降りていきましょう。今親父飯の親父さんに言われて気づいたんだけど、目的はね、このガゼボってところに行きたかったんですよ。これね、だけど今現在地でこっちから渡ってきたんだけど、通り過ぎちゃった。あ、これじゃないか、こっちこっちからこう来たんだけど、多分こう来て行き過ぎちゃったんだよね。だからこう戻ってガゼボの方にもう一回行ってみましょう。残念だね。まあでもね、新しいものがいろいろと見えるのと思うので、まあそれはね、ポジティブに考えて出発です。はい、向こうからずっと来て、この階段を降りて下まで行きましょう。ちょっとばかり急だからね、足元に気をつけないといけません。ちょっと下広場にね、到着です。結構な階段降りてきましたね。私も、息が上がっております。で、とりあえず目的のとこまで行くにはこっちの方でいいのかな。ガゼボってなんだろう。向こうに、あ、やばい、親父飯の親父さん猫取ってる。このまっすぐ行こうか。まっすぐ行きたいね。できるだけショートカットしたいけど、でもやっぱりね、道沿いにこう歩いてって、いろんなものを見る、情緒ね、楽しむというのもこの散歩のこう醍醐味なのかなと。あ、ガゼボのちゃんと看板があった。さあ、子猫ちゃんがいました。子猫ちゃんじゃないね、もう大きい猫だね、もうね。ほら、あ、聞いて、こっからの距離、向こうも警戒しております。で、私がここから近づこうとすると、多分ね、
逃げていくんではないかと思うんですけど、ただ餌をね与え慣れている猫ならね、まあ、それほど遠くには逃げないとは思います。ん、目をそらしてるね。ここまでブレンダー、やっぱね餌をもらい慣れてる猫っぽいです。はい、野鳥保護のために釣りは禁止しています、成田市。当たり前のことなんだけどね、やる人いるんでしょうね。でも糞の始末は飼い主の責任です、必ず持ち帰りましょう。これも当たり前のことなんだけど、やってる人が、やってない人がいるんでしょうね。であとこっちにね、先ほど言ってたガゼボの方向が向こうだよっていうのがね、ちゃんと教えてくれております。なのでこの道を多分行けばね、ガゼボの方に行くんでしょうけど、まあ、ちょっとこの 中の、ね、道をちょっと通っていこうかなっていう風な気持ちにさせてくれます。先ほどの、ね、橋同様、これも木で作られていて揺れるんじゃないでしょうか。浮いているだけのような気もします。そして足元にご注意ください。いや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 、揺れてんのは揺れてんだからな、まあ、木だから沈むことはないけど、さすがにちょっとね、怖いか怖くないかといえば、まあ、怖くはないけど、連環の刑だこれね。はい、これはね、俗に言う三国志でいうね、赤壁の戦いでいう連環の刑を施してあります。これによって、揺れが抑えられるというね。揺れてんじゃねえかってね。はい、気持ちよく泳いでおります。あ、さらにその下に池の主がいるな、でかいのがいるぞ。見えないと思うんだけど、池の主が下に泳いでおります。真下に来てるな。波紋が広がっております。いや、でっかいな、かなりでかいです。はい、ではガゼボの方に向かいましょう。向かうといってもね、もう道沿いに行くだけなんでね、何があるかはもう行けば分かるということで、とりあえず寄り道するかと。はい、ここにも植物採取禁止と書いてあります。公園敷地内のね、植物などの採取は禁じられておりますので、ご注意ください。これも当たり前のことなんだけど、できてない人がいるんでしょうね。だからこういうこう看板というかね、そういうのが立てられちゃうんでしょうね。では行きましょうか。さあ、こっちに行けばね、ガゼボ、着くと思うんですよ。ガゼボってなんだろうね、本当に全然、分かりかねるんですけど、キャンプ場が右ですね。あ、さっきのところがキャンプ場なんだね、きっとね。さっきね、炊飯とかなんとかいろいろとキャンプ道具を持って、そしてやっているところがありました。多分そこなんでしょう。あそこだったらもしかしたらね、火を使えるのかもしれませんね。はい、時間的にはね、もう今午後の4時10分前ぐらいです。かなりやっぱりね、木に覆われているのでね、暗くなってきました。カメラではね、自動で感度が上がって明るく見せていますけども、意外に暗いです。だから足元に気をつけないとね、転んで泥だらけになって、そして子供の前に、帰ったらね、パパどこで遊んでるのって言われちゃうからね。そんな遊んでるわけじゃないんですけど、まあ遊んでるようなもんか。まあ、だけどね、足元気をつけないとね。やっぱり台風の被害でね、木が折れちゃってるんですよね。なんか綺麗なね、白っぽい色、なんか白樺の木みたいなね、マインクラフトをやってる人ならよくわかると思うんですけども、白い木です。綺麗な白ですね。横にはね、あのもうちょっと色の濃いこう木がこう落ちてるんですけども、ここには何種類か木がやっぱあるんだろうね。あ、ここ今ちょっと気づいたんだけど、池の向こうにほら、あれ木が倒れてるんですよ。橋じゃなくて木が倒れてるんですよ。かー、すごいな。あれ、これもよく見たら木が倒れかけてるんだけど、木に乗っかっちゃってるんだね。これすごいわ。あ、あれガゼボ、もしかしてあれガゼボかな。ちょっと近くまで行ってみよう。そう、多分ここだよね。これガゼボじゃないの？うん、
場所的にはこの辺がガゼボだと思うんだけど、ガゼボってなんだろう、ここに到着してもよくわかりません。まあ見た感じいいところ、景色はよく見えます。で先ほどね渡ってた水の上の橋ってのが向こうに見えますけど、見えますでしょうか。あでもね風がよく抜けて気持ちがいいですね。今日は風もそろそろと抜けていく感じなんでね、水面を見てみると全然もう波が立っていないのがわかると思います。軽くね、波紋が広がっていますけども、こんな感じです。なんかいるんだけど、これ閲覧注意だな。これないっぱいいる。こう間違って腰を下ろしたら踏んづけちゃうね、これね。あそこにね、ボートが置いてあります。簡単な桟橋みたいのがね、鉄のパイプで作られてるのかな。それが池の中にぶっ刺さってて、まあ、それで乗り降りするような場所になっていますが、今は陸地から離れてますね。直接乗ることはできなそうな感じでボートが浮いてます。あれどうやって乗るのかなって今何気に思ったんだけど、あそこ乗れないよね。どう考えても木が邪魔だしね。あのままで一体何年ぐらい経ってんだろう。あーここは木が倒れてるね。うっすらと紅葉が始まってます。ついこの間もね本当暑かったんだけど、急激に気温が下がってきたから綺麗な赤になっていくのかな。この辺はね日が若干差し込まないところだから、多分気温がね急に下がってるんでしょうね。もう少ししたら見頃になりそうな感じですね。はい、結局やっぱりね現在地ここで、さっきの場所だろうと思うところがガゼボになってますので、さっきのがガゼボですね。でまあとりあえず目的は達成したっていうことでいいのかな。でまあ目的地というかね、駐車場はもうここなので、あこっちじゃないや、こっちだね、こっちの駐車場に停めたので今ここにいます。だからまたねキャンプ場通って、まあ、この橋どうしようかなって感じだけど、こっちに戻っていきましょう。これ根っこから倒れてるもんね。すごい風なんだね。行き止まりになりそうな感じの道、やっぱりサンダルはきついな。はい、この向こうはねキャンプ場です。有料施設みたいなんですね。だから無断では入ることはできませんので、ここ利用するときはねちゃんと有料でね、手続きをしてから入ることになると思います。でもここいいよね、そんなに遠くないし。今度ちょっとここ利用してみようかな。はい、ということで先ほどの橋を通って向こうに行きます。だけどねやっぱこの高いところはね、いや揺れてるからね、揺れてるからねって親父さんが向こうにいるんだよね。すごい揺れる本当に。とりあえずさっさと渡っちゃいましょう。いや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 、すごいなこれね。いやーでも気持ちがいいとこだ。さて行きましょう。はあ着いた。いやーでも心残りはここで遊びたかったことなんだけど、親父になってねここでワイワイはしゃいでんのも、どうかと思うんでね、ここは大人としてじっくりと観察するだけで楽しみましょう。ということでね、楽しくまあ散歩できたというのと、まあ食った後のね腹ごなしをできたというのでね、なかなか面白いところでした。ああいうねあの橋があって渡れるっていうところは見えないかな、渡れるっていうのはねあんまりないんですよね。でかい公園でもないとないし、でかい公園でもないところありますから、だから逆にこういうところはね知っておくとなかなかいいんじゃないかと思います。はい、ということでご視聴ありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。バイバイ。